私のチャンネルの収益受け取りが、今できない状態です。現在お客様のチャンネルは収益化の対象外ですというふうにある日突然なりまして、他のところはステータスは良好なんですけども、この詳細っていうのを押すとどういうことかっていうのが出るんですが、チャンネルが YouTube パートナーのプログラムの利用基準に準拠していません。1から2018年9月13日間 YouTube パートナープログラムへの参加を再度申し込むことができます。でこれが多分90日だったと思うんですけど、だんだんこのカウントダウンされてって、今日ついに、9月13日を迎えたので、この日から、再申請ができますと。でこれ最後1になってるのもおかしいし、13日間という日本語もおかしいんですけども、ここからまた、参加の再申請をすることができますってなってるんですが、実際ここの再申請のボタンはグレーアウトしたままなんですよね。だからここが1になってるってことは明日になればできるのかというのもよくわからないんですけども、で、理由は次の通りですということで、お客様のチャンネルがポリシーに準拠していない理由は次の通りです。動画スパム、特定多数に向けたコンテンツ、迷惑のコンテンツ、同じコンテンツの大量の投稿っていうのがどういうことかっていうと、YouTube では YouTube コミュニティを利用するしようとするスパム、詐欺、その他疑惑行為、何これをなくすために絶え間ない努力を続けています。 YouTube のポリシーに違反する内容については以下でご利用をご確認ください。動画チャンネルスパム、コメントスパム、 YouTube の動画コメント、プライベートメッセージなどを含むいかまなる場所でも不特定多数に向けて不要な大量のコンテンツを繰り返し投稿することは認められていません。コンテンツの主な目的が人々を YouTube から別のサイトへ、これなんだよな、人々を YouTube から別のサイトへ誘導しようとするものである場合、そのコンテンツは YouTube のポリシーに抵触するとみなされます。 YouTube の方針が会社の方針みたいなんですけど、 YouTube の中での利益を得るような、作りの内容なら問題ないけれども、他のサイトに誘導しようとして、そちらで、YouTube の利用者、チャンネル所有者が、利益を得ようとする、ビジネスモデルは許しませんというような意味なんですよね。このスパムっていうのが、たくさんの、迷惑な動画を、投稿してるというよりもこっちの意味合いが高いみたいなことをみんな言ってるんですよね。 YouTube から別のサイトに誘導するために、たくさんのコンテンツをアップロードして他のところに誘導しようとしてること自体が問題であるということが、なんか本質らしいんですよね。で一応読むと、まあここが本質でそれ以下も書いてあるので、チャンネル繰り返しの多い動画を大量に登録をしたり、動画の再アップロードを幾度も繰り返したりすることは認められません。チャンネルの主な目的が他のチャンネルのコンテンツから不正利益を得ることである場合、これもあれなのかな、チャンネルの主な目的が他のチャンネルのコンテンツから不正利益を得ることである場合っていうのも、YouTube の中ではあるけども別のチャンネルに、誘導することもポリシーに抵触するということになってくると、チャンネル内の動画はいいけど別のチャンネルのとこにリンクを貼るのは、ポリシー違反ということになりますね。
著作権で保護されているご自身の作品が無断で YouTube に掲載されたと思われる場合は、通知を提出できます。これはまあ、うん、この辺ちょっと詳しく見ていきましょうか。疑似トラフィックスパム、自動システムを使用してまたは何の疑いも持たない閲覧者に動画を示して、視聴回数、高評価数、コメント数、その統計を故意に増やそうとする行為は違反します。うん、利用規約に違反していることが判明した動画やアカウントは削除される場合があります。これはこれはこれとしてなんか結構が来そうだけど、またチャンネルの宣伝のために他社を雇用した場合、委託相手にある活動もチャンネルに影響する可能性もありますのでご注意ください。まあこれは動画削除につながるみたいな。詳しくは YouTube のブログ記事かな。こんな他のとこにこう誘導するのはいいのかよみたいな。英語になっちゃった、めんどくさいな。もう全部読んでいくのが、単に友人と音楽ビデオを作っているのか、歯医者から戻ってきているのかにかかわらず、ビューは重要です。ではどういう意味ですか、ビューとは何ですか。サードパーティーのサービスを通じた YouTube の視聴回数の購入、誤解を招くメタデータとは、これは意味はわかるけど、あまりその動画に関係ないようなキーワードを入れて、アクセスを、企むみたいなことですかね。なるほど、これはまあそうだけど、やってないしな。紛らわしいサムネイルや際どいサムネイル、これは最近よく見かけるけど、自分はこんなんやってないけどな。動画の中から選択されたサムネイルそのままだいたい使ってますね。ゆすりや恐喝、誰かフラグ機能を利用して報告とかしたのかな。私にこう、私をよく思ってない人が何か報告したんでしょうか。唯一っていうか、なんか思い当たるのは、例えばあの枯葉のアドリブ方法について、スケール練習は3つか4つぐらいあるし、もともと上げてた動画よりも改良したものが3つぐらいあって、ソルフェージしてるものとかしてないものとか、度数表示してるものとかしてないものとか、そういうことじゃないと思うんですよね。それはもうだいぶ前から。でも YouTube で突然変わるからな、方針が。わからないですね。で、似たような、このなんとかからなんとかの間、参加を再
申し込みすることができますっていう問題に、この人はもう解決したんだろうか。7月2日はもう過ぎてますので、30日後に再申請できることになっていると。でこれがその説明で、同じところに飛ぶんだよな。このパートナープログラム自体は今年の1月16日に条件が変わって、チャンネルの過去の12ヶ月の総再生時間が4000時間、チャンネル登録者が1000人に達するとこのプログラムに参加する条件が揃うと。それからさらに審査ってことで、ね、で、収益化のステータスは関係ないな。いや、これかな。うん、これを一緒のところに飛ぶな。もうほとんどこれ初めやってたけど、なんか意味ないなと思ってやめたんだよね。この終了画面とかカードとか、途中に動画の中でなんか出てきても、あ、それ設定するのが超めんどくさいんですよね。この何分後ぐらいにこれ表示するかとか、どの動画への次に、もうめんどくさくなってやめたんだよな。そんなにそれが目的じゃないなと思って。まあこれがまあ止められたというは言っても、うん、お小遣い程度だからそんなにあれなんだけど、うん、まあでも何が問題なのかは知りたいなと思って、動画数が1800ぐらいあるんですよ。でこれかな、今これ、中身をこう見直していってるんですけど、ここの表示がまたおかしいんですけど、全部で動画数が1800いくらあるんですよ。1800何動画ぐらいのうちの、これページをスクロールしてって、今まあ大体400ぐらい直してるんですよね。で例えばどうやって直してるかっつったら、これか、こういうやつですね。ここリンクが出てますよね。でこれは価格 .com でなんか同じような、これは何かって言ったら、ミキサー、ソニーの HDR-MV1 っていうビデオカメラがあるんですけど、音楽用の、これにミキサーをつないで LINE 入力すると、で片方だけ音をっていうかコードを外すと逆の方の音が割れるっていう問題があって、どういうあれかなと思って調べていった結果、これが、うん、同じようなこう、ここで私が質問したんですよ。レビューだったかな。最後にレビューしたんだと思う。レビューじゃないか。ああ。これ探すのも大変ですね。口コミだったかな。あ、これだ。私がですね、LINE 入力で音が割れる問題っていうのをここで聞いて、いろんな人からコメントをもらったので、結局は何ですかね。LINE 入力の仕様が、エレクトリックコンデンサーマイクのプラグインの電源と兼ねてるから、この電源供給が逆の方に歪みの信号が回り込んでるよっていうことなんですよね。というような、
問題のリンク、これはこの問題から来たリンクを確認のために動画を作ったんですけど、こういうとこですよね。これは価格 .com というところにリンクをしてるから他のとこに飛ばして利益を設けてるみたいな、他のとこのブログで儲けてるみたいな人もいるから、それを制限するという方針でもしかしたら引っかかるんですけど、こういう他社へのリンクを直していってるんですよね。でこれ直し方が難しいんですよね。例えば自分のブログに飛ぶ場合はブログの URL を書くんじゃなくて、ブログの記事のタイトルとヤプログ、のヤプログのユーザー名というか、ヤプログダブルベース覚書アーカイブ587っていうので、検索してもらうしかないなと思って、そうすると、この見てほしい記事、I'll close my eyes のコード進行とアナライズの、関連動画みたいなところに行ってもらってっていう風にしか直しようがないんですよね。この関連する記事自体はあれどこだったっけ、あれさっき見たのどこだったっけ、ああいいや、こっち見たのか。だからこういうのはね、直しづらいんだよね。説明としてこれの説明の動画です。あっちの価格コムに申請っていうか書き込んだスレッドの記事の問題について検証動画を作りましたということだから、高校にの問題ですということを表すことは必要なんですよね。だからこのリンクで表すのがダメだっていうことになると、価格、ここに行ってもらうなんかを表示しないといけないですよね。となると、何かしら、この本当はこういうふうにやるんだけど、ドットコム自体で多分ロボットに引っかかりますよね。URL とみなして、だからここ点を書かないとか、価格スペースコムにして価格スペ、例えばちょっと直してみようか、価格スペースコム、HTRMV1 の、あとは口コミかな、口コミ、口コミ掲示板、これをもう書くしかないんですね。こう、それでこれで、ね、まあ探して飛んできてくださいみたいな、まあこれが出てきちゃった、これは俺のじゃないんだよな、これかな、ここに来てくれるよね、ああこれだったら来てくれるねっていう風に直して、まあここはもう最悪消して、検証したミキサーはこれをつないでみましたと。でこっちだったら音が割れなかったけど、どこどこのメーカーのやつは音が割れたっていうような検証動画を作ったんですよね。でこれで保存して戻って、1個直しました、1個これを直しましたっていう風にやって、で次のページに行って、これなんか見たらね、練習記録としてなんかまあ全部公開してるわけじゃないけど、もう似たような動画のスパムと見なされてもおかしくない。だから初めこれかと思ったんですよね。同じようなのをたくさん
あとね、ライブ放送、YouTube のライブ放送したときに、うん、OBS でこう、やってるんですけど、OBS でライブ放送するときに、ライブのこう、設定があるじゃないですか。配信の設定？ここで、ストリームキーっていうのを設定する必要があるんですよ。で、ストリームキーを設定すると、放送のデフォルトっていうのがあって、そこに放送のタイトルとか設定するんですけど、それが毎回同じになるんですよね。で、それを変えないでそのまま放送してたら、ほとんど似た動画がいっぱいあるっていうふうに思われたのかなと思ったんですけど、そっちは関係あるのかないのか、わかんないんですけど、で、たくさんある動画の、ここをこうね、これ不思議ですよね。今450までを見てて、合計520って出てるけど、これをこう次のページに行くと、どんどん増えていくんですよ。と、合計約550。で、結局は、あともうちょっとで終わりそうな感じに見えるけど、実は1800動画あるから、残り1600ぐらいあるのに、もうバグだらけなんですよね。はい、というわけで、せっせと他社への URL を直していって、早くあれですね、早く戻したいという話です。